How's it going everybody? 皆さんごきげんよう。どうもトレンキャーバです。ハンターカブ納車しました。いやー、最近のこのようにこのいいとものネタが伝わらないということに衝撃を受けているアラサーでございますけれども、今日はタイトルにもある通りハンターカブの持ち主である私が素人目線でのインプレッションをしていきたいと思います。このバイクに関してはもうすでに元ブロガーさんとか、バイクのことをね本業にしている方々がですね、もう試乗インプレッションというのはたくさん上げております。ただですね、そういった動画っていうのは専門用語が多くですね、トルクがとか水冷空冷がとか、ヤンキトがとかなんかいろいろ言ってますけれども、正直ね素人からしたらそんなもんわからない。ということで持ち主である私が素人目線でですね、素直にこのバイクに乗った感想をお届けしたいと思います。大前提としてですね、素人といってもですね、バイクにはそれなりに乗ってきまして、ホンダのホーネット250、ヤマハのジョグ、それからホンダ PCX125、忍者の 250SL、ジョグ PCX ということでバイクを乗り継いできました。それからレンタルバイクでもですね、レブル250、CBR250WR、CB250、川崎忍者400、GB350 と様々なバイクには一応乗ってはきました。そのあたりとですね比較しながら今回のインプレッションをお届けしたいと思っております。この動画が少しでも参考になったと思っていただきましたら、チャンネル登録、高評価、コメントをぜひお待ちしております。今回は以下の項目に絞って、乗車インプレッションをしていきたいと思います。まずはロータリーミッションについてですね、これについてやはり避けては通れないかなということでお話ししていきたいと思いますけれども、私もですねこのハンターカブ購入する前は、ギアの操作がちょっと普通のマニュアル車と違うというくらいしか知らなかったんですけれども、簡単に説明しますと大きく2つの操作方法がございまして、まず大前提としてこのクラッチのねバーがないというのが特徴になります。実際の操作方法なんですけれども、シーソーペダルというのはですねこういったペダルがございまして、やり方1つ目、前のペダルを踏むとギアが上がる、そして後ろのペダルを踏むとギアが下がる。簡単に言うとこういった操作になります。もう一つの方法がですね、前にあるこのシフトを操作する、これがですね通常のマニュアルバイクとは逆になります。上げるとギアは下がる、下げるとギアは上がるということになります。で実際このギアの操作じゃどうなんだって話なんですけれども、後ろのペダルを下げるときにですね一回足を組み替えないといけないんですね。これが最初は何それめんどくさって思ったんですけど、私身長176センチ、マッチングアプリだと1センチ持って177センチ、足長めなんですけれども、ちょっと後ろのペダル踏むとき窮屈になるかなっていう印象はあるんですけれども、結論これはね慣れます。今どっちの操作方法でやってるかっていうと、この私は後ろのペダルを使って操作してるんで、特に通勤で革靴でこれ乗りますみたいな人は後ろのペダルの操作だと革靴が汚れずに済むんで、非常にこの扱いやすいものになってるなというふうには思っております。でどちらかというと普通のマニュアルでよく使ってた前のペダルの操作の方が慣れるのには時間がかかったかなっていう印象はあります。いずれの方法にしてもですねやってれば慣れます。人間のすごいことって本当慣れるところなんですよね。この間私動画編集用に MacBook を買いまして、これまでずっと Windows 使ってたもんですから、もう最初ね使いづらくてね、もう本当画面立ち悪かと思ったんですけど、使っていくうちにやっぱ慣れていって、もう今はですねもうジョブズ様々ですね本当に。でね、ここのメーターのところにギアの表示今何速かっていう表示がないんですね。他のバイクだとこれがあったりするんですけど、このバイクにはないということで、そこを含めて慣れるには少し時間がかかるのかなとは思いますけれども、乗ってればねすぐ慣れちゃいますんで、あんまり気にする必要はないかなという印象です。ただロータリーミッションの操作がというよりはエンジンブレーキの利きに関しては強い癖を感じております。これバイクの車種によるとは思うんですけれども、例えば排気量250、400あたりの中型クラスのバイクですと速度がですね30キロ、20キロぐらいに落ちた時に4速、5速とかのままでいるとやっぱエンジン音にブーみたいな違和感を感じ始める頃かと思うんですけれども、でギアをだんだんもう下げていくっていう、そのノリでこのバイクに乗ってると
結構エンジンブレーキの効きに違和感を感じると思います。今4速でですね50キロぐらいで走行をしているところであります。ここからですねこの速度のまま3速に落としてみたいと思います。今ね、ウーンってちょっと落としてガクってなったの分かりますかね。で50キロぐらいであればまあ3速ぐらいでもですね、そこまでショッキングないんですけれども、いつもの感覚で40キロ30キロぐらいの時にこうギアを下げると今分かりましたかね、ウィーンとこうグーン今1速に落としました。20キロ付近あたりでギアを1速とかに落としてしまうと結構ねエンジンブレーキが効きます。もう一回やりますね。これ今40キロ、これ2速ですね。今ウィーンって音鳴りだったの分かります？で今の1速ですね。20キロぐらいで1速に下げちゃうともう急速でエンジンブレーキが効いてかなりの負担がかかるという印象があります。こう反動もきますんで、そのあたりはですね運転の仕方の工夫になってくると思います。だいたいですね50から70キロぐらいの時はもう4速で40キロぐらいで3速ですね。今3速40キロ、3速はもうかなり引っ張っていいと思います。20キロぐらいになるまでも3速で引っ張っていいかなという印象ですね。また逆に言えばクラッチのレバーがないんで今これ4速でね、走ってますけれども、4速で走ったまま減速をもうしてしまうと、30キロ20キロもうこれぐらいですね。10キロぐらいになった時にもうギアを下げてあげればこんな感じですね。エンジンのブレーキの効きというのは少ないですね。今1速になりました。乗り方としては停止する直前までは高めのギアをですね引っ張ってもいいのかなっていう感じです。バイクにとってそれがいいのかどうかというとちょっと素人なんで分かんないんですけれども、この操作に関してはですねやっぱりこの前提知識がない中に乗るとさっきみたいにこう急にエンジンブレーキがかかっておってなるんですけど、慣れですね。これも慣れてしまえばもう全然乗り方次第で問題ないのかなというような印象です。それから速度についてなんですけれども、はっきり言ってねやっぱり排気量が違うんで比べられないんですけど、他のマニュアル車乗ってきたマニュアル車とかに比べると、遅いですね。最高速度についてもそうですし加速についてもそうですし、快適に走れる速度についてもそう、やっぱり全体的に遅いという印象はあります。当然排気量が違うんでそれは当たり前だと思うんですけれども、同じ排気量で比べると PCX の125にね、昔乗っていたんですけれども、それと比較してもですねやっぱり遅いなと、逆に言えばね通勤快速爆速に行くとね田舎のヤンキーしか乗らないバイク PCX125 というバイクがあるんですけれども、あのバイクはね本当に速かったんだなって思いますね。下道でも平気でこう100キロぐらい出ちゃう、そういうバイクだったんで、しかもこう快適性もあって、マニュアル車なんでねオートマ車とまたその差異っていうのはあると思うんですけれども、そういうバイクと比べるとやっぱ遅いかなっていう印象はあります。で私キャンパーなんでシュラフに快適温度とかね、限界温度ってありますけれども、それでいうとこのバイクの快適温度というのはだいたい40キロから60キロぐらいですね。で限界温度でいうと70から80の間ぐらいになるかなっていう印象ですね。どの道ですねこのバイクは高速には乗れませんし、そんなに速さを追い求めてねこのバイクを買う人っていうのはいないと思いますんで、そういう観点で言えばですね別にそんなにスピードが出なくても大きな問題はないと思います。はい、では大きい通りにやってきましたので街中での走行をしていきたいと思います。こんな感じですね。前に大きいトラック今いますけれども流れに乗り遅れるっていうようなことはないかと思いますね。右車線にずっといるとですね70キロ80キロ90キロぐらいでですね走る車っていうのはこういう大きい道路においては結構いるかと思いますんで、そういった際にはですねちょっとやはり、左の車線にこんな感じで逃げてですね、60キロぐらいで走るのがいいのかなというような印象です。で続いて乗り心地についてなんですけれども、先ほども少し快適温度の話をしましたけれども、快適な速度でいうと
40キロから60キロぐらいは非常に乗っていて心地いいなっていう気持ちで乗れます。60キロから70キロぐらいの速度になってくると、結構ですねこの手に、振動とかがね伝わってきて、ちょっと苦しいかなっていう印象があります。はい、じゃあちょっとね実際に速度を上げて走ってみたいと思います。はい、今4速に入りまして、今60キロを経過して今70キロ付近ですけどね、やっぱちょっとここら辺になると手のあたりに振動ですね、お尻のあたりにも振動を少し感じるなという感じではございます。ただ今もう80キロぐらいまで行っちゃったんですけど、スピードとしてはですねマックスやっぱ80ぐらいは出ますね。それ以上はちょっと試さないんですけれども、本当いざっていう時にはそれくらいの速度は出るバイクになってますんで、本当に急いでいる時とかで、それ80キロ出していいところ下道であれば、それくらいの感覚で走ることもできるということになります。ただちょっと今みたいにね振動とかがあって長時間その速度で走っていると体への負担も大きくなってくるのかなというような印象はあります。それから乗り心地の部分でいうと、シートが硬いというふうによく言われてるみたいなんですが、これはこんなもんかなっていう感じですかね。長く乗ってる忍者 250SL なんてもうシートの硬さ硬いなんてもんじゃなかったですから、そういうバイクの特性があるっていうのは置いといたとして、ああいったバイクに比べればまだ柔らかいですし、確かにずっと乗ってるとちょっと気持ちもうちょっとふかふかだったら嬉しいかなって思う時はありますけど、こんなもんかなっていう、個人的な感想です。あとはね乗車姿勢ですね。やはりシートの位置が高いんで、それなりに姿勢としてはですねまっすぐな状態になります。繰り返しになりますけど、身長176センチ、マッチングアプリだと1センチ持って177センチ、足長めの私だとですね、腕も結構長いんで、もうちょっとハンドルが、高めの位置にあってシートが後ろにあると、ちょうどいいんだけどなっていう感じはあります。ただですね、当然バイク乗る人いろんな人がいますんで、おそらくおおよその平均身長にね、合わせて、このシートの位置ハンドルの位置っていうのはカスタムされてると思いますんで、だいたい170センチ前後の方が乗る分にはちょうどいい設計になってるのかなというふうに思います。レーブルに乗った時はやっぱアップハンドルって結構疲れるんだなって思いましたし、もう忍者に乗ってた時はもうかなりねハンドルが鋭角なんで、もう曲がるのも結構一苦労って感じだったんですけども、それに比べるとハンターカブはいい位置にハンドルがついてますし、非常に小回りも利くので、他のバイクに比べてもですね取り回しのしやすさはダントツだなというふうに思っております。あともう一つ足つきが良くないっていうね評判もよく聞きます。これに関してはちょっと身長がねある程度あるんであれなんですけれども、ただ車体自体が非常に軽いんでぐらついたりしてもですね踏ん張れるんですよね結構。そういう意味では足つきが悪くてもですねこの車体の軽さがそれをカバーしてるのかなっていう印象はありますね。なのでここももう取り回しさえうまく、できればですね、あとはその停止中の待ちの姿勢とかそういったところを工夫すれば、大きな問題はないのかなっていうふうに個人的には思っております。はい、じゃあこれ坂道登りますね。これ今3速で坂道に入ってるんですけど、こんな感じで坂道が急になるとアクセル開いてるのに全然登らないみたいな感じになります。ただこうやってギアを落としてあげると今2速ですね。で1速にするともうこんな感じでぐいぐい登っていくと、なので急な坂道に関してもギアをうまく使い分ければですね問題ないとは思います。こういうところもですね、うまくコントロールしながら走ってくれるなという印象でございますね。で先日ちょうどキャンプに行ってきまして、その際にちょっと林道チックな坂道がありましたので、そこの様子をお届けしたいと思います。こんな感じでですね、先ほども申し上げました通り、多少の坂道ならですねギアをうまく操作すれば問題なくぐいぐいと、進んでいってくれます。でこれ今より坂が急な森の中を走行しているところです。今下り坂なんですけれども、こんな感じで問題なくですね、走行してくれます。で今これ上り坂に入りました。かなり坂道、急なんですけれども、一速でこんな感じで吹かしながら、登ることができます。こういう段差なんかをね問題なく乗り越えることができます。
ただバイクがというよりはですね、やっぱりこういった林道とか山の中を走るときはエンジンガードとかがないとですね、落ちてる木とかに、足がぶつかって危ないなという印象は持ちましたので、この辺りカスタムパーツとかを使って安全対策をするのが良いのかなというふうに思いました。はい、続いては夜間走行についてですね。よくハンターカブの純正のヘッドライトは暗いというふうに言われているようです。今回はですね、実際に街灯がある場所、街灯がない場所の2箇所で純正のロービーム、それからハイビーム、そして私がカスタムで取り付けている SP 竹川スペシャルパーツ竹川さんのフォグランプをつけた場合、この3パターンについて実際に走行しながらインプレッションをしていきたいと思います。 GoPro というのは夜間撮影が非常に苦手でございまして、実際の映像よりもちょっと暗く出ているというのをあらかじめご了承いただいた上で動画を閲覧いただければ幸いでございます。はい、では街灯のある市街地にやってまいりました。まずはハンターカブ純正のロービームから走っていきたいと思います。はい、いかがでしょうか。私個人的にはですね、かなり暗いとは言われてましたけれども、走れないってことは全然ないなっていう感じですかね。こういった街灯があるところに関してはやはり結構明るく見えて、一部こういう街灯がないところは一瞬暗くなりますけれども、また次の街灯が来るので対向車の明かりとかもありますし、気持ち暗いというのは否めないですけれども、運転にそこまで支障があるかというとそこまでではないのかなっていう気持ちですね。はい、続いて純正のハイビームに移します。はい、今ハイビームに切り替えました。これロービーム、ハイビーム、ロービーム、ハイビーム。正直ですね、市街地でローとハイの切り替えしてもあんまりわからないですね。これ今ロー、これハイ、ロー、ハイ、ロー、ハイですね。あんまり変わらないかなっていう、率直な意見ですね。はい、じゃあ最後ですね、ロービームの状態で SP 北側のフォグランプをつけたいと思います。今ロービームの状態ですね。はい、フォグランプつけました。このフォグランプについてはさっきのロービームからハイビームの切り替えとは違って市街地でもやはりある程度の明るさを発揮してくれるという印象ですね。またどうでしょう、こういった市街地においてはわざわざこのフォグランプをつける必要もないのかなっていうふうに個人的には思いますね。で実際私 SP 竹川さんのフォグランプを持っておりますけれども、じゃあいつこのフォグランプつけるのかっていうと、こういう市街地ではですね、消してますね基本的には。で、先ほどの農道のような暗いところで補助的につけるというような使い方をしております。ただツーリングに行ったりするとですね、ある程度街灯がない暗い道に行ったりすることもあるかと思いますんで、そういった時にですねあるとかなり安心だなというふうには思います。はい、ということでですね、ほとんど街灯がない農道にやってまいりました。街灯がない場所でのハンターカブ純正のですねロービームですね。はい、では走ってみます。はい、こんな感じですね。最初に聞いてたよりはですね、個人的には意外と明るいなっていう印象を受けました。おそらく前提知識としてかなり暗いっていうのが頭にインプットされた上での印象になりますんで、何も知らないで乗るとやっぱ暗いって思うのかもしれませんね。で今実際ミラーシールドを私つけてるんですけれども、それでもですね今ロービームで、それなりに先は見渡せるかなっていう感じですね。よくミラーシールドをつけてるともう夜間走行は全く何も見えないみたいなことを言う人いますけれども、普通に見えますね。でただですね、見える範囲としてはそんなに広くないんで、かなり先の方を見渡すってことはできないかなという印象です。じゃあ続いてですね、同じ農道でハイビームにしてみたいと思います。ちなみに今これロービームの状態、ハイビームにしてるとこうなりますね。ロービーム、ハイビーム、わかりますかね。ロービーム、ハイビーム、ハイビームにするとですね、ロービームが前、20メートルぐらいが照らせてるっていう風に考えると、ハイビームにすると、40メートルぐらい先まで見えるような印象です。では実際に走行してみます。やっぱハイビームにすると結構先まで見渡せますね。これ照射範囲はかなりストレートな感じですんで、横っちょはやっぱり暗いですけれども、運行するにあたっては前の方しか基本的にそんなに見ることないと思いますんで、これも大きな問題はないのかなというふうに思います。ただハイビームですと当然対向車はね眩しいっていうことがあるかと思いますんで、そのあたり使い分けが必要になるかと思いますけれども、ただ結構普通に走れちゃいますね。ロービームよりもさらに先が見渡せるっていうような印象になります。はい、では街灯のない場所で SP 竹川スペシャルパーツ竹川さんのフォグランプをつけた場合をやってみたいと思います。これがロービームですね。これがハイビーム、
ロービームに戻します。フォグランプつきます。これですね。いやー、明るい、めちゃくちゃ明るいですね。こう見るとやはり純正のヘッドライトっていうのは暗いというのは分かりますかね。このフォグランプはどちらかというと今足元を照らすような感じで設置をしております。もうちょっと角度を調整すればかなり先も見渡すことはできるんですけれども、ハイビームと同じですね、前方から来る車が眩しくないように私はあえてですね、ちょっと下げ目で、設定をしております。これ走行中にですねちょっと、切ってみますね。フォグランプなくします。こうですね。これが純正の、ロービームフォグランプ、ロービームフォグランプ、ロービームフォグランプ、ハイビームフォグランプ、ハイビームフォグなし、フォグランプハイビーム、ロービームフォグランプ。はい、ちょっとおふざけしてしまいましたけれども、でも運転に支障があるかっていうとそこまでではないのかなっていう、さすがに本田技研工業さんもですねそこの辺りを考えて設計していると思いますんで、他のバイクと比べちゃった時にやっぱちょっと気持ち暗いなっていう人が多いのかなっていう印象ですね。私はこんな感じですね。運転してる時に、フォグランプなしでですね、ちょっと暗いなって思ったらハイビームで変える。で対向車いないですし、必要ないなってなった時にロービーに変えるみたいな、そんな運転の仕方もありなのかなっていう感じがしますね。だからフォグランプつけるとこんな感じですね。でやっぱねこの SP 竹川のねフォグランプはねめちゃくちゃ明るいですね。そこそこお値段しますけれども、あるとやっぱり安心感はかなりありますね。見た目も結構ねかっこよくなるんで、ドレスアップという意味でもね、つけてもいいのかなというふうには思います。なくてもいいとは言いましたけど、やっぱあった方がいいっていう感じはしますね。やっぱ全然明るいです。概要欄にですね私が購入した SP 竹川さんのフォグランプ貼っておきますんで、そちらの URL ぜひチェックしてみてください。はい、ということで持ち主が語る素人インプレッションいかがでしたでしょうか。ちょくちょく癖はあるものですね、運転に関しては慣れれば大きな問題ないと思いますし、もともとこのバイクに乗りたいっていう人はですね、高速をぶん飛ばしたいとかそういう人ではないと思いますので、慣れてしまいさえすればどんな方でも楽しく乗れるバイクなのかなと思っております。ちなみに私はですね、燃費がとてもいいというところと、それからとにかくやっぱ見た目がかっこいいという、それから荷物をですねたくさん詰めるという、そういったね、点に惹かれてこのバイクを購入いたしました。でキャンパーなのでですね、やっぱこのもうバイクすらもですねもう一つのギアだと、私は思っております。キャンプのサイトにこのバイクを並べるとですねいい写真が撮れるんですよね。それから荷物がたくさん詰めますんで、旅行が好きっていう方もですね下道とことこ走りながらですね旅行に行くなんていう楽しみ方もできるのかなというふうに思っております。細かいことなんですけど気になる点としてはヘルメットホルダーがですね純正でついていないっていうところ、サイドスタンドがあるんですけども、これの安定性がちょっといまいちだと。後ろに荷物をいっぱい積んでるとですねサイドスタンドだけでキャンプ場の硬くない地面とかにバイクを置こうとした時に倒れてしまうっていう危険性があると。この辺りはですねカスタムのオプションがいっぱいありますんで、お金をね追加で払えば対策はできるんですけれども、できれば最初のところからですねそういったところもつけていただけると良かったのかなというふうに思ったりもしますけれども、それ以外についてはね今のところ特段不安は感じておりません。見て分かる通りすでにですねいくつかもうカスタムをしてるんですけれども、まだもうちょっといじりたいなという部分がありますので、ある程度完成したところでですね、カスタムの紹介なんかも今後していきたいと思っております。今後このバイクに乗りながら旅行に行ったりキャンプに行ったり釣りに行ったりしたいなと思っておりますので、チャンネル登録、グッドボタン、コメントをぜひお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。